この石像、何か変じゃない？トーテムポールの上に何か書いてあるみたいです。この石像、下を引っ張ることができるみたい。あ、ほんとだ。じゃあちょっと引っ張ってみようか。うわ、開いた！人間よ、よくぞこの封印の扉を開いてくれた。褒美として貴様らに死をくれてやる。貴様が人間ごときに負けるなんて。正当防衛よ。そっちが先に私たちを襲おうとしたんだから。おや、そこの小娘、貴様がなぜその乱世魔石をつけているのだ？死人を復活させることができるという伝説の石を。死人を復活させる？この石にそんな力があるの？もしそれが本当なら、おばあちゃんを生き返らせることができるの？もちろんだとも。おばあちゃんだろうが、そのまたおばあちゃんだろうが、誰だって生き返らせることができるぞ。さあ、俺の近くに来るがいい。貴様だけに、その秘術を教えてやろう。リン、行っちゃダメ！危ないよ！来たよ。さあ、この石の秘密を教えて。いいとも。教えてやる。その石の秘密とは？こんなに簡単に騙されるとは。貴様ら人間は本当に愚かだな。さあ、これでこの魔石の力は俺様のものだ。魔石のエネルギーを得た俺様は不死身だぞ。さあ、復活した俺様の力を見せてやろう。なんてことするのよ。あなたをやっつけてリンを助け出すんだから。俺様を倒すだと？バカめ。俺様の体は今この娘と一体だ。どちらか片方が死ねばもう一方も死ぬ。それでも貴様に俺様を倒すことができるかな？そんな。じゃあ、どうしたらいいの？もう、リンのことはいいから、
この化け物を殺してください。このままじゃ、リンは、私の心、この化け物に飲み込まれちゃう。二度と会えないようなこと言わないでよ。リンは生まれた時から、ずっと他人に疎まれ続けてきたの。でも、そんなリンに、あなたとおばあちゃんだけは、とてもよくしてくれた。あなたと出会えて、本当によかったです。ありがとう。リン!さあ、リンがこいつを止めている間に、あなたの手で私を、リンの命を消してください。早く、お願いします。なんだ。俺のエネルギーが減っている。体が動かない。リン、わかったよ。化け物め、覚悟しなさい。やめろ。この娘も一緒に死ぬぞ。それでもいいのか。いいわけないよ。いいわけないけど。いやー。リン。おばあちゃん、お母さん、お父さん、リンもそっちに行くね。これで、これからは、もう、ずっと一緒だよね。さよなら。リンね。おばあちゃんや、お父さんや、お母さん、みんなの、いるところに、行くね。リン。神様、こんなのってひどいよ。これが、こんなのが宿命なの。